はい、それではチャプター2の、物理科学の内容を確認していきたいと思います。テキストは17ページを、ご確認ください。でまず、1番、物質の三態というところです。で物質の三態には、いろいろ、ありますけども、これは中学校とか高校で、学んだところになります。復習も兼ねて、しっかり基本を押さえていきたいと思います。まあ、あくまでこれは基本になりますので、しっかり押さえていくようにしてください。まず物質の三態というところでは、気体、固体、液体というところをまずしっかり押さえてください。あとは変化の仕方によってですね、名称が、決まっています。まずは液体が気体に変化すること、まあこれテキストを確認しながらで結構です。液体が気体に変化することを気化と言います。気化、または蒸発という言い方をします。まあこれは水が、気体に変化することとかありますよね。水温めると気体に蒸発して、気体になるようなイメージで結構です。続いて気体が液体に変化すること、これを凝縮と言います。凝縮、しっかり押さえてください。まあ、例えば、よくですね、湿気、まあ、夜のうちにですね、ぐーっと気温が下がった時にですね、車とかにですね、よく湿気とかがついたりしますね。水滴がついてたりします。あれは気体が、気体に戻っていることになりますので、これは凝縮ということになります。凝縮されたということですね。まあ、朝の車が、水でボトボトになっているというのはそういったイメージでいいです。次に液体が固体になることを凝固と呼びます。凝固、まあ、これは簡単ですね。液体が固体になることなので、例えば氷、水が氷になることを凝固と呼びます。逆に氷が溶けて液体になることですね、を融解と呼びます。融解と呼びます。あとは、最後、固体と気体の変化、これは気体が固体になること、固体が気体になること、これ両方同じです。消化と言います。消化と呼ぶこと、まあ、ドライアイスの関係を思い出していただいていいです。ドライアイスが、白いボコボコボコと白いのが出たりしますよね。これを消化と呼びますよということです。しっかりこの物質の3体は全て、これ押さえておいてください。特に注意すべきポイントは、この気体が液体になることの凝縮で、液体が固体になることの強固ですね。これがよく、入れ替わって出てきたりします。なのでこれ固まるというところで強固で押さえていれば、しっかり解けますので、しっかり覚えておいてください。まあ、これは物質の3体の基本的なところなので、これは必ず押さえておきましょう。あとは続いてその下、三体変化に伴う熱の移動というところですね。物質の変化には表のように熱の移動が伴います。まあ、蒸発熱は凝固熱と一緒ですよと。ごめんなさい、蒸発熱は凝縮熱と一緒です。まあ、ここを見てください。ここの関係を見てもらったらいいです。あとは、融解熱は凝固熱の関係に、まあ、ここの関係にあるということです。まあ、この程度で結構です。あとは熱が吸収されるのか放出されるのか、密で考えると分かりやすくなります。まあ、要するに、氷が水になること、固体から液体に変化してますよね。これは氷の時は温度が低いです。で、液体になることで温度が高くなるんですね。これつまり温度が上がっているということなので、熱を吸収しているということになります。で、さらにその下の表を見ていくと、しっかり分かります。熱の吸収と放出について違いをしっかり見ておいてください。これは液体が気体に変化すること、
まあ、気化ですね、気化、いわゆる蒸発で固体が液体になること、融解ですね、融解熱ということです。まあ、これはつまり温度が上がっていることですね。逆に熱の放出っていうことは気体が液体になること、これは凝縮熱と、液体が固体になる、これ温度が逆に下がったりすることを放出と呼びます。まあ、この違い、吸収と放出っていうところの違いはですね、しっかり押さえておいてください。まあ、水で考えると簡単なのでしっかり押さえておくようにしておきましょう。それでは続いて2番、水の性質について見ていきましょう。まず1つ目、4度で体積が最小になる、つまり密度、比重が最大になるということになります。で、2番、3番は確認でいいです。1センチ、立方メートルの質量は 1g と。で、3番、1気圧であれば100度で沸騰します。あとはですね、蒸発熱が大きい、つまり比熱が大きいので消火に適しています。水っていうものは、まあ、何か燃えた時は水をかけたりしますよね。これは消火に適していると、蒸発熱が大きいからです。ここをしっかり押さえておいてください。それでは続いてテキストの18ページを確認していきます。次、沸騰と沸点についてですね。まあ、沸騰と沸点については、先ほどの法令のところでも、沸点についてはちょっと少しありましたけども、ここでしっかり沸騰と沸点の定義をしっかり確認していきます。まず沸騰とは液体の加熱により、液体の表面だけではなく内部から気化が起こる状態のことです。これを沸騰と言います。しっかり押さえておいてください。で、沸点とは沸騰している状態の液体の温度のことですよということです。これについては少し板書をしますので、こちらでしっかり確認をしてください。まあ、例えば、水を温めることです。赤のマーカーは